ですかね。自分のターフって穴開かないのかな。なんか粉いっぱい飛んでんだけど、まあ自分のテントだから大丈夫だよね、穴開いても。火事にならないように気をつけてね。気にしてる気にしてる。ぼやしすぎだよ。飛んでもいいんだけど。ファイヤーマンともダメ。